令和5年2023年5月14日日曜日、宣武猿の日、母の日である5月14日から21日にかけて、読売巨人軍と読売新聞社で大切な人ウィークというキャンペーンを実施します。キャンペーンのシンボルとしてピンクリボンが採用され、期間中の東京ドームの試合では東京ドームをピンク色に染める企画を行います。5月14日には選手らがピンク色の野球用具を使用し、14日、20日、21日の試合ではスコアボード表示がピンク色になります。来場者全員に特製メッセージボードが配布され、選手やチームもメッセージボードに記入して公開する予定となっています。ピンクリボンを意識して野球観戦をするとちょっと面白い発見があるかもしれませんね。5月14日のお姉さん日よりは母の日、死闘記念日、イエローデーをメインにご紹介します。その後、上記以外の記念日についても簡単に紹介していき、5月14日が誕生日、期日の著名人や出来事などをお姉さんの好みで取り上げ紹介していきます。今日もお姉さんのおしゃべりに付き合ってくれてありがとね。ぜひ最後までお付き合いくださいませ。5月の第2日曜日は母の日。日頃の母の苦労をねぎらい、母への感謝を表す日とされています。世界中のいろいろな文化で母の日に相当するものはありますが、現代日本の母の日はアメリカ由来のものです。アメリカでは南北戦争の時、夫や子供のを戦場に送るのを拒否する母の日宣言活動がありました。その運動の一環として、敵やじ方問わず負傷兵の衛生状態を改善する活動をし、地域の女性を結束させたアン・ジャービスという活動家がいました。アン・ジャービスは72歳で亡くなったのですが、彼女の死から2年後の1907年5月12日、生前日曜学校の教師をしていた教会で、娘のアンナ・ジャービスが母を偲ぶ会を催しました。アンナはその会で、アンが生前好きだった白いカーネーションを送っています。アンナの母への思いは多くの人々の心を動かし、翌年の5月10日にも同じ教会に470人の生徒とその母親たちが集まり、母の日として祝いました。この母の日の会でアン・ジャービスはアンナの好きだった白いカーネーションを配ったため、以降白いカーネーションは母の日を象徴するものとなります。最初はこのように個人的地域的な母の日でしたが、母の日はアメリカ中に広まり、1914年にはアメリカの記念日となりました。日付は5月の第2日曜日です。アメリカでは母の日になると白いカーネーションが飛ぶように売れるのですが、花屋さんでは赤いカーネーションが売れ残ってしまいます。そこで白いカーネーションは亡き母へ贈るもの、赤いカーネーションは存命の母へ贈るものという言われを作り、紅白両肩のカーネーションが売れるようにしたのだとか。要は花屋さんの都合というわけですね。お姉さんは下宿していた頃、母の日に実家に忍び込んでケーキと花を置いて脱出するといういたずらをしたことがあります。気配を察知したお父さんに見つかりそうになるものの、テーブルの下に隠れてやり過ごし、名前を伏せた置き手紙を置いて下宿先へ戻ったんだけど、こんなバカなことをするの綿にいないってお母さんに一発でバレちゃった。5月14日は死闘記念日。1796年5月14日にイギリスのエドワード・ジェンナーが世界で初めて死闘の摂取を行いました。当時牛痘にかかった人間は天然痘にかからなくなるという農民の言い伝えがありました。牛痘は天然痘と比べてはるかに死亡率の低い病気でした。ジェンナーはこれを天然痘の予防に使えないかと考えたのです。そして運命の1796年5月14日、使用人の子ジェームズ・フィップス8歳に牛痘を摂取させました。ジェームズは若干の発熱と不快感があったものの、その程度に収まり深刻な症状はありませんでした。そして6週間後に天然痘を摂取したのですが、天然痘にかかることはなく、ジェンナーの考えた天然痘予防法が有効であることを確認できました。天然痘は有効な治療法がなく、死亡率の高い当時最も恐れられていた病気でした。しかし死闘が有効であると認められ、広く普及することで1979年には WHO によって根絶が確認され、1980年に天然痘根絶宣言が行われました。天然痘は人類が根絶に成功した唯一の感染症です。死闘法を開発したジェンナーは近代免疫学の父と呼ばれます。ところでジェンナーが死闘の実験をしたのは自分の息子であると誤解されることがあります。これは
昔の終身という道徳みたいな授業の中でジェンナーの話を美談化するために書き換えられた嘘から来ているようです。5月14日はイエローデー、ローズデー。韓国で毎月14日に作られたバレンタインデーに続く恋人の日の一つです。韓国の女子中高生がノリで作って広めたものらしいです。なので誰が得するのかわからないような不思議な儀式めいた内容が見られます。5月14日はローズデーとイエローデーの2つがあります。まずは正統派のローズデーから。2月14日のバレンタインデー、3月14日のホワイトデー、4月14日のブラックデーを経てカップルになった男女がバラを贈り合う日とされています。この時期はバラが満開の季節で、韓国ではバラ祭が行われるそうです。相手との関係を発展させるためにバラ祭で雰囲気のいいデートを進めているのだとか。ローズデーにはアイドルがファンに感謝の意を込めてバラを贈るイベントが開催されたりします。ローズデーが正統派ならイエローデーはなんともはや。イエローデーはバレンタイン、ホワイトデー、ブラックデーを経てそれでも恋人ができなかった人は黄色い服を着てカレーライスを食べないと一生独身になるとされています。なんでやねん、ゴレンジャーのイエローか。ここまで来ると悪意しか感じないわよ。一応この日に黄色い服を着てカレーを食べている人は独り身の可能性が高いので出会いのチャンスになるのかな。まあ韓国の女子中高生作ったネタなのでそれほど意味はないのかもしれませんね。5月14日の記念日は他にもあります。まとめて簡単に紹介していきますね。温度計の日、水銀温度計を発明したファーレンハイトの誕生日に由来します。温度の単位として摂氏と華氏がありますよね。摂氏はアンデルス、セルシウスに由来するもので、水の融点と沸点を100分割したやつ。華氏はファーレンハイトが提案したもので、当時の人類が作り出せる最も低い温度とされる氷と塩の混合物の温度を0度とし、健康な人の体温を96度としました。体温が100度を超えると病院へ行く目安となるため、化学分野でなければ華氏を使う人も多いそうです。ゴールドデー、ゼスプリが制定したゴールドキウイの日。けん玉の日、大正8年1919年5月14日けん玉の原型となる実月ボールの実用新案が登録されました。それまではけん玉というと棒と玉だけでしたが、現在のように受け皿をつけたのが実月ボールでした。小石の日、語呂合わせ。マーマレードの日、ダルメイン世界マーマレードアワード&フェスティバルの第1回日本大会の記念に作られました。4月14日のオレンジデーの1ヶ月後だから、オレンジからマーマレードに加工されているという話。袋物の日、母の日にバッグをプレゼントしてはというハンドバッグ業界の PR、 母のことをお袋と呼ぶことから袋物の日。斉藤茂吉記念日、斉藤茂吉の誕生日、斉藤茂吉記念館が制定。丸大燻製屋、ジューシーの日、ジューシーの語呂合わせ系で毎月14日。ひよこの日、ひよこの語呂合わせで毎月14日と15日、ひよこまんじゅうの PR。 5月14日の記念日は以上となります。他にもあるよというのがあればコメントから教えていただけると嬉しいです。5月14日生まれの著名人は、映画監督ジョージ・ルーカス、1944年生まれ、スター・ウォーズやインディ・ジョーズなど。 Facebook CEO マーク・ザッカーバーグ、1984年生まれ。5月14日に亡くなった著名人は、明治維新の元勲大久保利通、1878年、47歳没、国の借金を個人で埋めてまで公共事業を進めたといいます。死後莫大な借金を残すけど、遺族から取り立てようとする債権者はいなかったそうな。84代内閣総理大臣小渕恵三、2000年、62歳没、平成おじさんとか冷めたピザとか呼ばれてたけど、周辺地帯法、通信傍受法、国旗国家法など長年の懸案を一気に片付けた辣腕ぶりが評価されてます。5月14日の出来事は、1019年トイの入港、1643年、ルイ14世が4歳でフランス王に即位。ネクタイってなんで締めるんだろうって思ってたんだけど、ルイ14世がクロアチア兵のつけているスカーフみたいなのを見てかっこいいと思ったから真似しただけなのよね。それが
フォーマルとして定着して、正式な場ではネクタイをつけなくてはいけないなんてバカバカしいと思わないのかしら。ただの飾り布よ。1796年、エドワード・ジェンナーが初めてのストー。1878年、大久保利通暗殺。1997年、アイヌ新報交付。2023年、何かある。今日も一日頑張りましょう。いってらっしゃい。ご視聴ありがとうございました。この動画を明日も見たいなと思った方は、もしよろしければ、チャンネル登録をお願いします。参考にしたいので、もしよろしければ、この動画が面白いな、役に立ったなと思った方は、高評価を、怒りを覚えた、お姉さんが憎くてたまらないという方は低評価をお願いします。また、お姉さんに付き合ってね。